個人的に出してるんじゃないかっていう練習があるやん。じゃあぶっちゃけどれぐらい費用かかるのか。5000ドル、はい、5000ドルで、じゃあまず始まりましたムチェツチャンネルです。さあ、はい、今回は吉田正彦と言います。今回は森哲さんとあの留学グランプリってのご縁があってこうやってご出演させてもらってます。いや、まるであなたのチャンネルのような紹介の仕方なんですけどありがとうございます、まあ、留学費用をねゲットするためにこうそれぞれプレゼンするっていう機会だったと思うんですけども、はい、そこでまあ100万円はゲットできなかったと。で、まあ、何かしらのやつは出してもいいんじゃないのっていうですね、僕が個人的に出してもいいんじゃないかっていうのだったんですが、ただはいでボランティアで渡すわけにいきませんので、ちゃんといろいろと話を聞いていかないといけないんですけど、その留学するので結局進んで留学は決まったんですか？決まりました。今年の8月の下旬ぐらいから行く予定です、はい、どこに？アメリカのテキサスです。大学は最初の2年間はコミカレのタイラージュニアカレッジっていうところに行って、 3,4 年から違う大学に編入して学ぼうと思ってます。うん、そうですね。コミュニティカレッジっていうのがあって、まあコミュニティカレッジって2年行って、そこからまあ4年生にね、3年生に編入で4年。そっちは4年生はどっちを目指して？今のところはテキサス A&M 大学っていうところか、テキサス州立大学っていうところもちょっと視野に入れながらいろいろ情報を探りながらやってます。はい、そういうのは何を勉強するんですか？それ僕はスポーツビジネスを勉強したくてアメリカに行くんですけど、アメリカはスポーツビジネスの規模がやっぱり日本と比べてすごく大きくて、うん、大学でももうプロ同様の運営の仕方がされてるところに注目して実践的な経験できるかなと思って、うん、なるほど。はい、それで行くっていうことなんですが、そのコミカレに行く要件は何だったんですか？その合格するトーフルか IELTS を一定の条件以上満たすという基準で、確か IELTS は 5.5 以上、うん、トーフルは68点以上だったと思います、うんうんうん。なるほど。で、どっちを取ったかっていうから、で僕は IELTS を取りました。はい、で IELTS が何点だったかっていうと 6.5 です。はい、こんな感じで 6.5 取ってます。はい、ちゃんとリスニング 7.5、 リーディング 6、 ライティング 6、 スピーキング 6。 ちょっとすごいな、デコボコがないけどリスニングだけかみたいな感じで、まあまあリスニングが一番取りやすいんですね、 IELTS はね。9が最高です。はい、その中で。なるほどね。いや、リーディング6なんだね。もっと取れるでしょうって思うんだけどな。いや、リーディングは練習問題とかでは結構取れてたんですけど、うん、7.5 いくぐらい取れてたんですけど、うん、本番激ムズで、うん、1回しか受けてないってことこれ？そうです。勉強し始めてから3ヶ月弱ぐらい経ったので、うん、とりあえず1回目受けてみようかなと思って受けたら取れたので、あと IELTS お金が高いので、うん、もうこれでいいやと思って。まあ多分 IELTS 知らない人は全然わかんないと思うんですけど、ライティングの6点とリーディングの6点って難易度がもう全く別物なんで、ライティングの6点これぐらい難しいです。まあ大学受験まで勉強した人は皆さん全く届かないです、ここには。でも受験やってた人だったら、難関大行く人だったらリーディングの6はすぐ届くだからもう全然こう、もう本当にもう全くレベルが違う。大学受験までのライティングだと全く点取れないですか、IELTS じゃ。スピーキングは6なの、同じなんだね。スピーキングは僕ちょっとよくわからなくて、うん、すごい変な問題が来て、ね、Do you like to sit on the floor? って来たんですよ。はいはいはい、英語はちゃんと聞き取れたんですよ。で、床に座るの好きですか、うん、ん？と思って、うん、こんな質問ありえますかと思って、うん、Sorry? って一回聞き返したんですよ。そしたら同じ質問来たんで、うん、そういうことかと思って、うん、なんかそっからそういう質問も来るんだなとか思ってやりましたね。パート1とパート3はまあぶっちゃけオンライン英会話とか結構やってたんで、うん、まあいけるかなと思って、うん、パート2はやっぱスピーチなので対策しないとなと思って、うん、IELTS のアプリがあって、うん、でそれをダウンロードしたら、そのパート2のこういう問題がこの時期には来ますよみたいなやつがあって、それをもうめっちゃ頭に詰め込んで、うん、どの問題に対してもこのストーリーをこう打ち当てるみたいな、一つだけコアのものを作っといてどれでもいけるみたいなやつをちょっとやってたりしました、はい、よく中国のアイエルスの参考書に書いてあるやつ、それそこにあるやつにも書いてあると思う、はい。アイレツわかんない。多くの人は多分どれぐらいの実力かなんかわかんないと思うんで、はい、じゃあトイックの方を見てみますね。はい。え、今は高校卒業して？普通に行ってたら大学3年生です。あ、もう3年なんだ。
大学は1年間行ってやっぱ海外大行きたいってなって、うん、1年でスパッと辞めて1年間もギャップイヤーみたいな感じで、うん、まあ、働いてお金貯めて今年の9月から行って専修大を辞めて、じゃあ、トイック、これいつ受けたやつ？12月18日かな、はい、じゃあ、その働きながらの時ってことですね。ああ、そうです、そうです。はい、働きながらで、はい、点数、こんな感じですね。885点です。お、取れてるじゃないですか。やっぱりトイックは簡単でしたか？ IELTS とかに比べたら、簡単、いや、でも難しかったですね。時間との戦いがすごくて、うん、毎回こう、時計見ながら、うん、あ、やばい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 って思って解いてる感じですね。うん、そうですね。本当に森哲先生のなんかトイレに行くみたいな話とか聞いてると何ふざけていらっしゃるのかお時間ね、私は余りますから、はい、じゃあアビメ正答率っていうのがあるので88、82、80、88、93やっぱ高いですね。450だったっけ、はい、だからどれもやっぱりすごく高いし、でリーディング文章中の情報をもとに推測100、おお、文章中の具体的な情報を見つけて理解できる84、91、79、95、語彙が低いね。ああ、語彙です、はい、じゃあ語彙があれば900個余裕でいくと思うよ、これだったら、はい、語彙力、単語帳とかやんなかったの？金のフレーズ買ったんですけど、うん、結局半分ちょいぐらいまでやって、うん、僕あんまそのテストの用語みたいなのをぶち込みたくなくて、うんうんうん、だからもう、まあ、こんぐらいでいいかなと思って。いや、IELTS は？ IELTS はちゃんとやりました。単語もやったっ必須なので、なんか点数取れない絶対思ってたんで。あ、なるほどね。いや、IELTS の方が後？あ、IELTS の方が先です。先に6月ぐらいに。あ、そうね。 6.5 取れる人だったら、まあ、900近く取れるのは全然普通にあることですから。ただちょっとリーディングが低すぎるけどね、はい、それちょっと納得がいかないぐらい低いですけど。どうして絶対留学って思ったの？英語にまず興味があったっていうのがまず一つの理由と、うん、あと英語自体勉強するんじゃなくて英語を使ってやっぱ何かを勉強してみたかったっていうのがあって留学決めました、うんうん、でもほら選手入った時は高校の時全然メディア、うん、YouTube とか、うん、Instagram とかそういうのに全然興味なくて、うん、全然やってなくて、だけどインスタグラムとか YouTube とか始めると、うん、Vlog とか撮ったりしてる人いるじゃないですか、うん、であとインスタのリールとかなんかすごい流れてきて、うん、海外大生の Vlog とか見てて、うんうん、だからその海外のねものをいろいろと発信してくれたり、あとは海外にこういう風にね留学って行くんだよっていうのがね伝わればね、多くの日本人にそれがやっとコロナ禍というものから明けましたので、はい、行けるようになりましたんで、それをまあ発信していってもらえれば、はい、まあ、いろんな人の役に立つんじゃないかなと思うんでね、だったら別に追いかけていってもいいですよって言ったんですけど、ただまあ遠い東北あー、そうなんだもん、だから追うにも追えんっていうね、これそんな感じだったんですけど。じゃあぶっちゃけどれぐらい費用かかるのか、まず費用は僕の見積もりなんですけど、はい、1年目は授業料が50ドル、あ、違う50ドルなわけねえだろ6000円くらい、5000ドルですね、はい、5000ドルで、寮が4ヶ月で1800ドル、うん、はいはい、1年トータルでいろいろ込み込みで200万弱ぐらい。何込み込みは一体何なのかを言わないと。携帯代とか保険代、メインの授業料、あと渡航費。そうそう、それもだから具体的に渡航費だと。渡航費だと多分今ぐらいから取れば片道で15万弱ぐらいの渡航費で、うん、携帯は月60ドル、うん、使い放題で、保険代は学校の保険があるので多分1年間で1000ドルくらい、うん、一つにすると200万弱ぐらい。それ生活費入ってるの？食費とか。ああ、寮の中にミールプランっていうのがあって、うん、それはなんか必須なんですけど、うん、4ヶ月で1400ドル。ミールプランは食事のプランです。それは分かる、ミールだね。ああ何があるのかを言わないと。学校に食堂みたいのがあって、うん、そこでバイキングじゃないですか、なんかビュッフェみたいな感じで自分で好きなもの取って、うん、それで最後になんか多分チケットみたいなの渡せるんですね、うんうん、1回これみたいな、うん、で最後にそれを1枚切って渡して、うん、でそれをどんどん消費していく感じ。あ、紙でやるの今の時代？なんかタッチじゃないの？で、なんか僕が見たのはこのペリーでした。いや俺の時代ですら留学中スワイプだったよみんな。そうなんです、多分そっちがアップデートされてないだけかも分かんないけど、いやそんなだいぶ昔だけど、そうなのね。で、だからバイトしたりして、奨学金は？奨学金はコミカレの奨学金を申し込もうと思ったんですけど、うん、インターナショナルスチューデントのあれが、うん、
ほぼなくて、うん、アメリカ人向けの奨学金しか 1,2 年目のコミカレは多分なくて、コミカレ入って半年経って1回目の成績が出たら、その成績をもとにファイセラカッパっていうコミカレのなんか組織みたいのがあるんですけど、うん、そこにアプライできるんですね、うん、成績を持って、うん、でそれでその成績が良かったら、うん、まあよかったりと 4.0 GPA 4.0 中多分 4.0 とかじゃないとダメだと思うんですけど、それ満点、まあ、満点、はい、その近くじゃなくてはダメで、うん、でそこにこうアプライして 3,4 年目の大学に行くときに、そのファイツェラカッパから奨学金が出て、テキサス州は奨学金を年間1000ドル以上もらってると現地の人の授業料で外国人もその大学に通えるっていうシステムがあって、うんね、はいはい、でそれを使いたいなって思ってで、うん、テキサスに来ました。なるほどね。そう、現地の人とはそのステートの外の人とかだと全然違うとかっていうのもあったりするんで、はい、それでいくらになるのその場合。それでこう圧縮された場合は、うん、3,4 年目はそれでもまあ高いんですけど倍ぐらいになると思います。うん、400万ぐらいです。なるほどね。それはで結局どうやって捻出していく？まずは自分が1年間働いて貯めたお金。それでどれぐらい賄える？多分 1,2 年目のコミカレは、うん、そもそも200万いくいかないぐらいのあれなので、うん、1,2 年目はそれで賄えるんですけど、うん、3,4 年目ってことになると為替とかもなんかちょっと危ういんで、全然違うからね、危ういんでそれとかも考えるとちょっと厳しいかなっていう感じですね、うん、多分現地でバイトもしたりとかすると思うんですけど、現地でバイトしたらドルでもらえるんで、うん、あんま為替関係なくてもらえるんですけど、やっぱそれでも F1 ビザで学内の、そうそうそう、学内だけだったら OK、 そうです、学内バイトでコミカレと4年生のところうちも、ね、学内だけなんですよ、できるのはちょっとやっちゃったらアウト、一発でビザ取り上げられちゃうかね。なるほど、了解しました。じゃあまあ多分その2年後でしょ、アメリカ多分いると思うから、俺がそもそもテキサスに俺が行けばいいんだ。移住ですか？テキサスに移住はしないよ。テキサスに移住はしないよって言ってました。でその時に3年4年生入りました、トランスファーできました、でもちょっとここだけ出してくんないですかみたいなの言ったら、俺はカリフォルニアにいるだろうから、カリフォルニアからテキサスに行って、多分まあその時いくらになるかちゃんと出してくださいね、はい、それを渡しに行くというのもできると思うんで、ただその間なんかね、コンスタントにこうやり取りができてないとってことなんで、その状況を随時いろいろ伝えてもらって、アメリカ留学のリアルをこう、はい、お届けできればいいかなと思ってますんで、応援してあげてください。だからなんかさ、俺行くまでもっと高い点取ってす、あーマックス行けるのかな、そうそうそう、それで留学で行って留学で全然ダメだった、トイック900だったけど全然わからんみたいなのね、それを撮れたりしたらなんか1個カメラ持たせるよこれみたいな、あー本当ですか、リアルをやってもらえればいいと思うので、はい、8月だもんね、8月の下旬です、はい、もうなんかさ、準備してんの？その、渡航までの。準備は全然してない。してないんかい？ビザ自体はどこ来たの？あ、ビザは、明日行きます。大使館に。あ、そうか。だから東京来てるってこと？そうです。リアルも、いろいろ報告してもらえればいいと思います。はい、じゃあぜひ応援してあげてください。じゃあ、留学頑張ってください。はい、ありがとうございます。はい、ご視聴ありがとうございました。Thank you for watching.